神社ミッションってやってる？やった10万円ぐらいはやってるはず。ちょいやって、すごい。どうっていうか、私は結局自分に使えない人だから出せる、なんとも思わないわけ。ひょいって入れられるし、それに罪悪感もないし、帰ってこれやってやったぜっていう機能が近いかもなそれ。なんか俺もなんか忍者ミッション怖いとかなんかビビったとかあったんだけど、意外となんかやれる俺みたいな。いやそうなんかできたみたいな感じであるんだけど、自分のそのお金の、俺には結構その嫁さんにはお金のブロックあるよねみたいなこと言われたことあって、まあそれはさ価格設定とかになってくると、なんかよく自分に例えば個人カウンセリングやるのにいくらつけていいんだろうとか、そこにやっぱり少しよくわかんないみたいな、まあよくわかんないってごまかしてる感があるかもしれないけど、こんな高くなくていいよみたいなのとかもちょっとあったりして、でそうじゃあなんか高くまあ自分の価値みたいなところとなんかねリンクしてるっていうけど、なんとなくそのなんつうんだろうな、お金と価値っていうのがなんていうんだろうな、いまいちお金イコール価値ではないなっていう感じですごく思ってて、もともとお金ってその何かと交換するための道具として出てきたと思うんだけど、まあ金を預けてとかなんか分かんないけど、そういう話を聞いたことがあって、例えばリンゴありましたってそれを100円で買いましたって交換して、まあ例えばリンゴはずっとそのまま置いてたら腐るけど、でも100円はとりあえず腐んないみたいなとこあって、それって同じじゃない、リンゴをそのまま100円とは表せてないよねみたいになって、そのリンゴはリンゴの価値があるけど、別にお金交換はしたけどそれになんか変換でしたわけじゃないみたいなとこあって、いまいちその価値とお金っていうのがあんま結びついてない感がちょっとあるよね。分かる。でもなんとなくだからさ、簡単に言うとさ、まるちゃんじゃあカウンセリング料をリンゴ100個って言っても OK な感じじゃない？全然そっちでもいいし、お金とお金もそのなんていうか一つというか道具の一つみたいなところがあって、そうだね、なんかお金が全てじゃない自分みたいなのっていうね。でなんか最近なんだっけな、そう10日交換ってさ、そのこれぐらいサービス受けたらこれだけ代金払うみたいな世界って、まあ普通の小習慣って言ったらさあるじゃない。その例えばホテル5000円です、5000円分のなんかこう部屋を提供されて、これ5000円だなって言って納得して払うみたいなことを絶対やるんだけど、そのなんかフェイスブックに載ってた人で、家を持たない人がいて、その人は家を持たないから誰かのうちになんていうの、泊まらせてもらうっていう生活をしてるって言って、でそこに別にお金を払ったりはしなくて、完全にありがとうって言ってなんていうの、お礼はせず、特に何もお返ししないっていう関係で、でもたくさんうち泊まり行こうよって言ってくれる人がいるんだって。でそれはなんか贈与交換って言ったかな、その言ってて、でホテルの人に例えば5000円払ったら、そこでまあ清算されるじゃん。で清算ってそのお金の清算もあるけど、関係の清算みたいな、そこではい終わりってなっちゃうって言って、でその止めてもらって返さないことで、いつか返そうなっていう関係が継続するって言って、なんかそのことってお金を交換しないことで生まれる価値みたいのってあって、そこで 100% もらわなくてもいいみたいな考えだよね。だからまあそれも回ってくるみたいなとこだと思うんだけど、
そのお金を生産しないからこそ、まあ誰かに今度何かしたら何かしようとか他に回そうとか思えるし、なんつうの、なんか自分もいつかこの人に返しそうなと思ってずっと心残りを残しといて、例えば1年後かにまた会った時にこの間ありがとうみたいな感じで返せるとか、みたいなところでなんかそこでお金をなんつうんだろうな、返さなくてもなんかそう関係が。私いつもさこう価格を設定する時はもちろんさこう上げさせるわけさ、で欲しいもちろん欲しい金額で、自分が思ってるよりも価値は高いよっていうことを伝えてるんだけど、そのまるちゃんの今の理論でいくと、まあ多分それで8割もらっとけみたいな感覚だよね。あとの2割は関係性としての代金として残しておけばまたいつか会えるよみたいなね。なんかその高くしても別にその、まあ俺はその関係の方を大事にしたいみたいなところがあるから、そうだよね。なんかそれで別に終わらない関係であればというか、それ払うもありだし、じゃあそのなんか無料っていう関係もあるし、ありだしみたいなね。なんかそういうのってなんかだから俺も価格ってどういうふうに設定するのがいいのかなっていうのはなんか迷うというか、まあ正解なんてないと思うんだけど、もっと白性にしたらとかね、お気持ち性とかもありかなと思って、なんかそういうのってちょっと最近面白いなと思って。今困ってないでしょ。なんか私いつも説明してうまくいかないんだけどさ、この1秒の今不幸じゃないでしょ。その1秒の幸せがずっと続いてるだけなのに、今日もたくさんいたけど、その妄想で起こってもいない怖いことをずっと思ってるから、なんかそれが不幸みたいな人が多いな。起きていない恐怖に怯えてる時間が不幸な自分みたいになってて、でも今不幸じゃないし、今何も起きてないでしょ、今の1秒どう今の1秒1秒1秒って言っていくと何も起きてないじゃん。なるほどね。そうなるとなんか不幸ってただの言葉っていうか、なんか妄想というかっていうものじゃないよね。そうものじゃないし、誰も見たことがないし触れないし、ただ自分の頭の中に描いてるものだけで、それをじゃあ他人に見せてもそれ不幸じゃないじゃんみたいな、これが自分で思うとなんとなくねあるけど、人から見るとなんかね滑稽にすら思えてくる時あるじゃない。それうちなんかずっとそうだよみたいなとかね。そうあるある。うちなんかずっと貧乏そんな調子だよとかさ。そうだからお金が例えばない地域じゃあ不幸なのかっていうとさ、そうじゃないね。全然豊かに暮らして笑って暮らせてるのにさ、なんかお金があってもさ、なんか毎日時間に追われてね疲れてる人とかいて、それがなんかバロメーターズってないし、そこになんか預金残高が多い人がじゃあ幸せかって言ったらそこはイコールではない。違うよね。なんか誰がそういうふうに言い出したんだろう。そうなんかいっぱいあったら幸せっていうふうに多分図式を作っちゃってるから。まあでもそういうのがだんだん価値観がそうだね、今そういう時代になってきてるだろう。なくなったら何が怖いのかと、じゃあなんで欲しいのかと、今日はそっちを結構探るじゃない。あれ面白いよね。なんかそのお金の問題を突き詰めていくとなんかちょっと違うところにぶつかるみたいなのあるじゃない。なんか自分が役に立ちたかったとか、なんだっけ、なんかね迷惑かけられなかったとか、なんかそういうことにぶつかっていくっていうのが、まあそれはお金まあ本当いろんなところに絡んでるっていう面白さがあって、すごい面
白いな。そのお金のセミナーだったけど、結局はまあね、真犯人をされてて、真犯人のなんだなって、どこに結びついていくというところで面白いなと思って。今月やばいんですけどっていう人ね、よく来るんだけど、あ、そうなんだ。もう今月でやばいですみたいな。結構やばくないんだよね。カウンセリングとかで来る。そうそう、オープンとかにも聞いてくれたりするんだけど、なんかいろいろ聞くと、そうそうそう、旦那さんに甘えられなかっただけとか、寂しい穴だったり、頑張りたいとかね。甘えっぱなしでね、俺はもう。妻にでしょ。妻に甘えておりますよ。ね。こんなことしてていいでしょ、こんなビデオ撮って、女性とホテルで2人で撮ってますけど、しかも0時回ってますね。この夜中にという感じで、どんだけ喋ったかな、15分ぐらいだけど30分ぐらいが喋ってるね。ということで話したいことはなんか告知とか。告知まだ年内お金のセミナーやりますので、各地でここまでで出せるから、カエル姉さんのブログに遊びに来てね。そうそういう感じで締めたいと思いますが、お金はおっかねえかなと思ってるけど、そうでもないぞと出たいうところで、言葉の魔術師出た。どうやって締めようかと思ったんだけど、ちょっとダジャレしか思いつかなかったので、というところで終わりたいと思います。じゃあ次はあなたの街に行くかもしれません。じゃあね、バイバイ。ケロケロ。ケロケロ。